どうも、バーチャルフォックスの矢田野です。本日紹介するワールドは熊たちが暮らす浮島。熊たちが暮らす浮島でのんびりとできるワールドとなっています。このワールドは NPC アバターシステムが導入されており、さまざまな熊たちが島で暮らしています。熊たちはこちらを見かけると視線を合わしてきます。しばらくするとそばまで近づいてきますので、頭を撫でてあげると嬉しそうにニコニコしながら撫でられてくれます。頬をあからめたり撫でて欲しそうに近づいてくる様は愛らしいですね。ログハウス内は家具が置かれており、そこでクマたちはくつろいだりしてのんびりと暮らしております。小さなクマをはじめとして大きなクマさんなど大小様々なクマたちが所狭しと歩いています。ログハウス内はそれ以外にも遊び道具が置かれておりますので、動画を見たりゲーム機で遊んだり空を飛んだりして遊ぶことができるようになっています。こんな感じでクマたちが暮らす浮島でのんびりできるワールドとなっています。クマたちが暮らすこの島でクマをめでたりゲームで遊んだりして日々の疲れを癒してみてはいかがでしょうか。そんな感じでクマたちと触れ合うワールド、皆さんもぜひ訪れてみてくださいね。